はい、ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。生徒さんのマサさんです。マサさんはですね、しばらくスライスにね、悩んでました。打つとボールが右へ高くスーッと抜けていくようなプッシュスライスですね。その時はこのようなスイングになってました。はい、バックスイングしてください。もう切り返しても背骨が起き上がっちゃいます。起き上がって左の肩がつり上がってフェースが開く。そのためにボールがプッシュしてスライスしていくという。フィニッシュもすごい高かったんですね。はい、今度はですね、それをどう直したかというと、左の肩甲骨あたりに着目しました。はい、バックスイングしてください。切り返しの時にこの辺の肩甲骨は猫背のままでいいんです。はい、そのまま、はい、腹筋で切り返してきますね。腹筋、ここが起き上がっちゃダメですね。はい、そこから、はい、左へ振ってきます。はい、フィニッシュ。はい、こんな感じですね。はい。タイガー・ウッズもですね、正面からの写真見ると分かりますけれども、切り返しの時に左の肩甲骨あたりがかなり猫背になってます。これって左の肩が開いてないんですよね。上と下の捻転差があるからこういう形ができるんですね。はい。じゃあ左の肩甲骨に着目して打ってみてください。はい、ナイスショットです。スライスなんかどこへ行っちゃったやらって感じですね。はい、良くなりました。ありがとうございます。はい、今度はですね、それをどう直したかというと、左の肩甲骨あたりに着目しました。はい、バックスイングしてください。切り返しの時にこの辺の肩甲骨は猫背のままでいいんです。はい、そのまま、はい。その時はこのようなスイングになってました。はい、バックスイングしてください。もう切り返しても背骨が起き上がっちゃいます。起き上がって左の肩がつり上がってフェースが開く。そのためにボールがプッシュしてスライスしていくという。フィニッシュもすごい高かったんですね。はい、ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。生徒さんのマサさんです。マサさんはですね、しばらくスライスにね、悩んでました。打つとボールが右へ高くスーッと抜けていくようなプッシュスライスですね。切り返しの時に左の肩甲骨あたりがかなり猫背になってます。これって左の肩が開いてないんですよね。上と下の捻転差があるからこういう形ができるんですね。はい。じゃあ左の肩甲骨に着目して打ってみてください。腹筋で切り返してきますね。腹筋、ここが起き上がっちゃダメですね。はい、そこから、はい、左へ振ってきます。はい、フィニッシュ。はい、こんな感じですね。はい。タイガー・ウッズもですね、正面からの写真見ると分かりますけれども、